これは見やすくてとても便利。目の悪い方もこれならすぐに時刻を確認できるので、大きい時計ってありがたいですね。ただいま、とわんこです。皆さんは室内用として少し大きな時計が欲しいって思いませんか？そんな時はシンフライ社さんの104 Bluetooth 時計をおすすめいたします。このデジタル時計は壁にかけるのはもちろんのこと、置いて使うこともできるのでとても便利です。13インチの超大型 LED ディスプレイなので、時刻や曜日、日付、温度などが表示されるので、遠くからでもしっかりと視認できて見やすい時計です。またデザインもシンプルで洗練されていて、棚や机の上や壁にかけてもかなり目立つので、お部屋をスタイリッシュに演出してくれます。でも時計にありがちなのが、昼間は強い光で表示してくれるんですが、夜も同じように強い光だと逆に眩しくなる時計もあるじゃないですか。しかしこの時計は少し違うんです。4段階の明るさ調整があり、明暗に応じてしっかりと自然調光をしてくれます。もちろん手動調光も可能で、明るい、暗い、自動の3つに明るさを調整することが可能なので、夜寝るときなんかは照明を落とすと自動的に暗くなるので、時計が明るすぎて眠れないなんてことはないのはありがたいですね。この時計何が面白いかというと、 Bluetooth で時刻調整をする時計なんです。シンフライ社さんでは Wi-Fi で時刻を設定する時計も発売していますが、この時計は Bluetooth で時刻調整。ワンコ初めて知りました。1日1回夜の12時にスマホの Bluetooth に接続し補正するようで、この時に失敗したら朝の6時か12時、もしくは18時に成功するまで再度接続するとのことです。でもスマホの Bluetooth 接続で個人情報が抜かれるんじゃないかと不安かもしれませんが、当社では時間の調整のみ使用するようで、故意に情報を抜くようなことはなさそうです。それでも不安なら Bluetooth を接続しなくてもリモコンや本体から時刻設定ができるから安心です。たまに Bluetooth 接続で時刻を合わせるぐらいでちょうどいいのかもしれませんね。と、本機のいろいろな便利なポイントを挙げてきましたが、この他にも様々な機能が備わっているので、もう少し本体の詳細を見ていきましょう。さて、改めて今回はシンフライ社さんからご提供いただきました壁掛け用途に最適な13インチの時計、104 Bluetooth 時計型番 LY104 をご紹介したいと思います。本体のほか付属品は説明書や電源アダプター、リモコン、壁掛け用表、壁掛け貼り付けシートなどが入っていました。この5点ですね。実際に手に取ってみると本体が思ったより大きいですね。ただこちら裏面はプラスチック感丸出しで、ちょっと安っぽい印象。しかし壁掛け時計として考えたら材質は軽い方が良いかなと思います。大きさですが、画面だと分かりづらいかと思うので A4 サイズの用紙を当てはめるとこんな感じとなります。ちょっとだけ本体が小さい感じですね。でもほぼ A4 サイズです。実寸サイズは縦18センチ、横29センチ、厚さ3センチ。そして重さはケーブルを入れずに電池2本込みで約 611g となっています。材質は ABS 樹脂、電源は AC アダプターのみとなります。裏面には様々なスイッチ類があります。まずは先ほどもご紹介した明るさ調整スイッチ、その隣には予告音のオンオフスイッチ、そしてスタンドが両端にあり、引き出すとこのように立てかけられます。ちょうどいい感じですね。そしてちょっと見にくいのですが、この部分に操作系のボタンがあり、アラームや時刻合わせなどができるようになっています。
AC アダプターの電源ポートはというと、この蓋を開けた部分、ちょっと蓋が硬くて開けづらいですね。そしてこの返しの部分もすぐに壊れそうで怖いので気をつけて開けます。すると差し込み口はこの部分になるので、ケーブルの端子を差し込んでみます。ケーブルを巻いて外に出します。こちらケーブルの長さは3メーター。これで電源ケーブルは OK です。その隣には時刻の記憶用のバックアップ用電源があり、単4乾電池2本で維持しています。こちら蓋を閉めて、で電源を入れると時刻が正確に設定されていました。また上部には壁掛け用の穴があり、付属品の鋲などで壁に取り付けることも可能です。間近で見ると時刻がものすごい大きいですね。時刻の太さなどは単三乾電池ほどあります。大きい。そしてこれ単四乾電池だと電池からはみ出すほどです。これなら目の悪い人でも確実に時刻などが確認できるのではないでしょうか。またここには Bluetooth アイコンがあり、スマホと接続を試みている間は表示されます。またアラームは離れてはいますが、時刻の上部にアラーム1が表示、そして下部にはアラーム2が表示されます。もちろん同時に表示もできます。通常アラームは1セットですが、これは2セットアラームが設定できて、例えば平日の月曜日から金曜日の朝6時にセットし、お休みの土曜日や日曜日の日には朝9時にアラームを設定することも可能です。またアラーム音がなんと25種類もあり、通常のチャイムからクラシックまで幅広くあります。25種類もあるので気分に合わせてアラーム音を変えるのもおつかもしれませんね。また下段には曜日がドットアイコンで表示されています。日付、そして温度があり、温度はリモコンでも摂氏と温度の切り替えができます。そして矢印が気温トレンドアイコンで、室温の上がり下がりを示すアイコンです。また12時間24時間表記で、12時間の場合午前表記はなく午後のみ表示されます。またタイマー機能ですが、リモコンのタイマーボタンを押すと下段がタイマー専用の表示に変化。同じくリモコンの時、分、秒ボタンでタイマーを設定していきます。開始ボタンを押すとこのようにカウントダウンしていきます。秒読みの予告音を消したい場合は裏面のスイッチをオフにすると消えます。またカウントダウンの設定範囲は0秒から99時間59分59秒となっています。機能もかなり充実していますね。約1週間ほど実際に使用してみて気になった点をご紹介したいと思います。まず最初に気になった部分が電源アダプター。人肌ほどの熱を持つのでちょっと不安です。もう少し幅を利かせたアダプターだと嬉しかったりします。また自動調光なので明るさや暗さの調光は勝手にやってくれるので、これはとても便利でした。またリモコン側でも調光が4段階で操作できるので、寝る前などは明るすぎないように調整できるのはいいですね。
また使わないときはリモコン側で電源のオンオフができるのは電気代節約のためにもグッドです。ただし緑や青などの時刻の色が変えられないのはちょっと残念なところ。 Bluetooth で時刻を調整するのでほとんど狂いません。なので電波時計が使えない海外や電波が受信しにくい場所ではスマホからの Bluetooth の同期で簡単に時計が合わせられるのは便利ですね。また長いケーブルを巻けるようになっているのはありがたい。本体の蓋が開けにくく引っ掛ける部分が危うい感じなのはちょっと NG です。とまあ良いところもあり使いづらいところもありますが、総じて視認性が良く機能性もバッチリです。今や寝室、台所など様々な場所で活躍ができそうな新フライ社さんの104 Bluetooth 時計。 Bluetooth ペアリングで自動的に時刻修正を図ったり、アラーム設定も2組25種のアラーム音があるなど、機能性もインテリアにも抜群に光る一品でした。